おはよう前橋から。皆さんおはようございます。7月5日水曜日、時刻は7時25分を回っています。さあここからは前橋市本町2丁目にあります前橋シティ FM のスタジオから、おはよう前橋から、略しておはが元曲お送りしていきます。おはようございます、磯日彩香です。おはようございます、ショウヘイオオタニです。おめでとうございます。おはようございます。であなたも誕生日でしょう。すいません、やっと35歳になりました。えいやもういやまさか自分が35になるとはね、もう早いなと、はい、逆だった53だった、逆だった、間違えちゃった、ひっくり返しすぎですよそれ。足して8歳でもいいんだけど。すいません、まあ、中身は小学生ですからね。あそうです、ね、そうです、8歳になったんでね、シェキアッシュと違う小学生でございます。はい、すいません。大谷翔平さんと同じ誕生日なんですね。そうです、あと野田洋次郎さん、野田洋次郎さん、あのラッドウィンプスの人。ああそうですか。あとあのウィーンとお笑い芸人のあのスバカリキのワッキー、小杉さんもと同じ歳でしたね。あのお笑い芸人の、あとあのなんだっけ、中本浩二さん。中本浩二さん、あのドリフの、あドリフの、お笑いばっかりですね。お笑いばっかりですね。ちょっと大谷君がちょっとね、群馬のお笑いサトシ。はい、どうもどうも、ということでございます。ワッキーです。いや、おめでとうございます。いいんです、そんな話は。でもあれですか、誕生日の朝はどうやって迎えたんですか。普通に奥様からおめでとう。何にもあの何にも、何ちょっと頭すっきょ、あの髪切ってなくて、あの、うん、すごいあの寝癖がひどかったんで、はい、頭洗ってたんですけど、うん、髪の毛をね、そしたらボソッと朝こう来て、何女にあるから風呂、いきなり風呂かって言われて、ちょっと黙って一言も喋らず出てきました。面白すぎる。一言も喋らず出てきました。面白い。それが誕生日の一発目です。はい、だから私一言も喋ってませんけど。すごすぎる。はい、髪の毛洗ってただけで、洗って乾かしてただけで、女に合うんか合うんかと。で珍しく、ほら俺入んないじゃん、俺朝ね。はいはい、朝シャワーしないですね。しないでしょ、もうどうせ汗かくから、うん、で今日ちょっとさ、あまりにも寝癖がさ、 XJAPAN みたいになってたんで、くれないだーって朝からなってたので、ね、ちょっと軽くこうね、頭洗ったら、うん、うん、あこれかっつって声こび出されて、朝小指をね、あっためしたから、そのまま鼻の穴入れればと思って。はい、ということで今日7月5日でございます。面白いですね、53歳になってもさらに笑いを取っていく。いやいやいや、取ってないよ俺は全然。普通に生きてるだけですよ。いや、最高の朝を私は迎えましたよ、はい、ありがとうございます。改めておめでとうございます。皆さんもね、今日は一緒にお祝いしていきましょう。いいよ、俺のことはどうでも。なんでですか。では今日は、はい、翔平くんと佐藤さんのお誕生日ということで、はい、このテーマで、翔平くん、はい。はい、ということで今日は翔平くんということで、何刀流、うん、何でもいいのよ、何でもいいの、そんなあのがっつりしたことじゃなくてね、はい、何でもいいんです。あなたは何と何の何刀流ですか、ぜひ送ってください、はい、それでは今日も元気よくいきましょう。いってらっしゃい。あちゃんも100刀流ぐらいあるよね。やだやだ。時刻は7時38分、おはよう前橋からお送りしています。さあこの時間は今日の群馬の話題のコーナーです。ほいほい、今日はこちら、群馬県神流町に新たな観光名所、スリル満点の万馬大吊り橋が完成。おー、ぽぽぽぽ、吊り橋、吊り橋。何それ、わかんない。万馬ですか。そうです、結
構奥まで走りますね、はい、マンバ結構行きますね。行きますか。行きますね、マンバは結構。いや、奥までね。奥まで行きますね。遠いよ。そうなんですよ、うん、神流町道の駅マンバの里っていうところがあって、うんうん、そこと、神流川を挟んだ対岸を結ぶ吊り橋、これがマンバ大吊り橋ということで、4月末から、うん、もうみんなが渡れるようになっております、はい、でですね、まあその川と施設を挟んでる、うん、あの橋ですから、これは管理協力金として往復100円で渡ることができます、はいはい、長さは89メートル、結構あるな。幅は 1.5 メートルだそうです。でね、サトシさんはね、多分ね、渡れないかも。あ、多分俺はあの体内の水分が全部出てしまうと思う。あの渡った時に。そうね。もう多分もう渡った時に脱水症状起こしてると思う。下から上から全部。まあ川だからね、まあ、バレないけど。川だからまあ全然循環するといい。ダメですね。ダメですね。まあちょっと高さももちろんあるんですけど、あーちゃん何が怖いって、もう渡る橋のお写真をじゃあ見せましょう。うん、じゃじゃん。これ落ちろって言ってるのかね、これ。真ん中空洞じゃないですか、これ。そうなんです。どういうこと？真ん中がなんか空洞で、少し幅が空いて板があるんですけど。危ねえよ。橋を、あの橋ってあの橋の橋じゃなくて、うん、端っこを渡るか、うん、真ん中渡りたければ一個ずつ飛ばしてこう渡っていく。これ別にあの空いてるところがガラスとかじゃないよね。網です。網があんだ、ちゃんと。はい、金網です。やだー、そんなのもう。で、落ちても網にグッて足がこう、沈むってことね。そうです。一応は。一応は。それも怖い。でもなんで金網になってるかっていうと、その、川面が見えるようになってるんですよ。いいよ、そんなの別に。これが、ポイントなんですよ。ポイント。この橋の。いらいらん。ちゃんとね。で、横も、そういう金網なので。全部見えるってことね。はい、見えます。もう横から下も全部見えちゃう。はい。いいですね。だからサトシさんはちょっと難しいね。うん、難しいね。でもやばい、ね、これは最高の景色だと思います。あ、そう。あ、じゃあいけるんですか。無理です。これもダメなんだと。高所は本当にね。そうですよ。高いとこ本当にダメ。ねえ。多分これはでもスリル満点ってところがポイントなので、うん、好きな方はたまらない。うん、高いとこ好きな方結構いますよ。いますよね、うん、あともう景色も抜群だから。まあ外港にね、はい、景色見ながら渡るんだったらまだいいけど、ちょっと下見たらちょっとあれかな、はい、でも大丈夫です、うんうん、橋の途中でちょっと一回あの感じられる休めるところがあって。いらない、そんなの。一気にかけ、もう渡り切りたいよそんなの。ハート型のシャボン玉が出る発生装置があるので。いらない。そこで一回気分を落ち着かせてください。シャボン玉わーって追いかけて落ちちゃうんでしょ。わーっつってそのまま落ちちゃダメ。そんなことないです。2本の紐があって、それを同時に引くとシャボン玉が吹き出すんですって。揺れないんかね。その揺れますよ。揺れるよね。吊り橋ですから。もちろん。でこの橋を渡り切った先にはフォレストベースっていう、そういうまあうんと、なんだろうな、木とかたくさんあるアスレチックとか、そういうのに今後していきたいみたいな。今は五重の塔と東屋があるんですって。逆にそうなんか渡った後に何かショッピングできるとか、はい、何か温泉があるとかすれば逆にいいかなって俺は思ってた。頑張りますよね、ちょっと。ですよね、うん、まあ、でも今後、まあ、そういう風にしてって、街のこう木とか、うん、あの素材を使ったものを商品開発をしたりとか、軽食とかドリンクの販売予定のキッチンカーとか、ね、うん、今後は準備していくということです。キッチンカーはどうやってそっちまで行くんだろうね。まあ、まあ、確かに、まあぐるっと回っていくんだろうけどね。そうですね、また違う道に道路とかで ね、うん、いや怖いな、ちょっとありますからね。ちょっとジャージャー上々だな。ちょっと無理だな。いやでもこれから暑くなってくるから、マンバの方にね涼みに行くっていうのもいいと思いますから、うん、そうですね。ぜひこちら、神流町、はい、神田もあるんですよね。神田とね、そう、神田があって、はい、神田流れるっていう、全部作っちゃえばいいじゃんね。神にとかね、神に、神にとか神田とか神田、神田、神パとか神ピとか作りません。漢方とか、漢方になっちゃいますからね、はい、ぜひ皆さんも、行ってみてください。行ってみてください、ね、怖いけど頑張ってください。なんかあれだね、動画とか撮ったらちょっと映えそうだね。そうですよね、カメラとか落としちゃったりね。そういうのもまたいいんじゃないですか。ないです、大丈夫ですよ、はい、五重の塔とかもすごいので、はい、ぜひ。五重の塔があるんで、あるんですよ、東屋とかもあるので、とりあえずそこで休めますから行ってみてください、はい、では以上今日の疑問の話題のコーナーでした。怖い。
時刻は7時44分。そっか、昨日梨の日だったのね。そうです、7月4日食べる梨でしょ。だって昨日そうです、梨で74でだから梨ありでね。昨日アメリカの独立記念日だったから、うん、そうですよね。なんか独立とかかと思ったんだよね。なんか前やったことがあってやめようって。まあアッシュの独立はちょっとね、あんま面白くないと思うでもまあ独立みたいなもんですよね。そうね、そうですね。そんな住谷さん、昨日の梨あり。昔のカレーにソースは、おい、全然かけてましたよ。うちのおかんも醤油とかかけてましたよ、ね。あ、醤油かけます。醤油もソースもかけてましたよ。それだけカレー自体の味があまり良くなくて、カレー粉の香りだけだったからだと思います。あ、そういうことか。そうなんかな。今みたいにね、カレー粉の中にいろんなスパイスとかはなかった。そうなんかね。昔俺よく頼んだ、あの朝日町、あれ三河町かな。ひふみ食堂っていう食堂が前ね、はい、あったと、はい、いやいや、ばあちゃんの知らないよ。え、でもね、メールもらったことがあったんですよ。もうなくなってるけど。そうそう、本当ルパンプスさんだっけな。本当、はい、そこで頼むカレーとかがさ、うん、片栗粉ガンガン入ってて、本当お待ち、まあまあ、あの天夜門っていうか、まあ、届けてくれるんだけど、はい、ウーバーイーツですよ、はい、昔の、でこうね、あのおかもちからバンって出してさ、うん、出前だ。カレーがさ、カレーじゃないんだよね、もうほぼ片栗粉で溶かしたカレーみたいな。こうやってつまんだら全部取れそうなんですよ。ドロッとしてて、パコって。ひどいやつだ。小学校の時さ、よく屋台で売ってた子供が遊ぶおもちゃあったじゃない。あのカレーのこういうできた、知らない？おもちゃの。知らない。おままごとしなかった？こうリンゴとリンゴがこうなんか貼り付いてズッバリとか。ああ、はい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 。ああいうやつのカレーあったじゃん。知らない？あ、知らないか。カレーがあったもんや。わかんない。器にさ、あの、うん、プラスチックでできたご飯とさ、プラスチックでできたカレーが乗っかってんだよ。へー、取れるんだよ、こうやって。そんな感じだったんですか。そんな感じだからだった。すみません、すみません。今のスープカレーはソースなどかけなくても十分に美味しいですね。うん、長崎で食べた天ぷらはほんのり甘くてソースをかけて食べる。天ぷらにソースですか。天ぷらソース。最初はちょっとと思いながらかけて食べましたが、それなりにうまかった。まあ、そうですか。その土地で食べると美味しい気がしてしまうから不思議ですね。そうですよね。ご当地っぽいですもんね。しかし西の方に向かうと醤油が甘いのかよくわかりませんが、なんか違う、うん、これなし。せっかく出てきた刺身なんかにかけてしまうと味がちょっと。あ、そっか。そのため出かける時にはお弁当についてくる使い捨てのポリ容器、ランチチャームに入れて醤油持ってくな。へえ。ランチチャームは探して群島で買いましたが、業務用なのか200個入りで何年持つことやら、うちで使うから持ってきて、すみません。これね、まさにこの前話になって。え、何の話ですか。先日、うん、あ、先日はもう一昨日か、うちにザスパの、はい、今日熊本戦ですけど、酒井秀一選手という熊本から来た選手が、はい、お土産持ってくれて、うんうん、あの徳島のアウェイの「のりです、サトシさん」なんつって、のりか、はいはいはい、味付けのり持ってくれて、これうまいっすよなんつって、はい、話して、で最近よく練習帰りにそこの、うん、あのお刺身屋さんに行くらしいんですよ。あー、まあ、あーちゃんが行ったし、行きたいって言ってたんだから、まあ、行ってもいいんだけど、うん、そこに結構行くらしいんですよ。だけど彼熊本出身で、うん、醤油が甘いのが欲しいっていう話をしてたばっかり。まさに、さすがにでも聞けないじゃん、甘い九州の人なんで、うん、甘い醤油ありますかって聞けないし、うん、って言ってた話で、月曜日の焼きマンデーに、はい、アリゾノ慎吾氏が来たんですよ、はい、元ザスパの、ね、アリゾノ慎吾君来て、うんうん、彼も鹿児島なんですよ出身が、はいはい、そしたらやっぱね、うん、でもね、あのお刺身は甘いのが食べたいですって言ってやっぱり鹿児島熊本九州の人は甘い醤油で刺身を食いたいんだって。だぜひ職人醤油に行ってね、うん、あの買ってきてあげて、今度あげようかなって、さらっとこれかけてって、売ってないんだってポーチ。あ、そっか、群馬であの甘い醤油は売ってないって。確かに食べたことないでしょ。うん、俺もない。あら、じゃ九州行ったよ。ないかも。行きました。福岡だっけ。福岡に行きました。福岡だとあんま甘くないのかな、下の方に醤油をかけなかったかもな、食べるものに。熊本とかその鹿児島に行くと甘い醤油かもしれないね。でも逆に住谷さんは甘いのがダメだから。いや、そりゃそうよ。俺って甘い醤油なんか食べたことないもんだって。お刺身だと違う味になっちゃうから、うん、自分で持ってって。わかるわかる。俺もわかるよ。関東だから。そうですよね。だけど、まさにその熊本鹿児島の方は刺
七味は甘い醤油じゃなきゃダメだダメだとって言ってました。わあすごいタイムリーな話でしたね。タイムリーでした本当に。ああ醤油問題はありますねこれ。西と東で。でも刺身に甘い醤油かよって思うけどな、ね、俺は。でなんかメンバーがその甘い醤油にわさび入れるのって言ったらそうですって言ってました。意味わかんなくないですか。意味わかんない。そうですってゾノ君、ゾノ君聞いてる。そうですって。そうです、ね、優しい方言やな。そうですあの歌手の愛ちゃんいるじゃないですか。愛さん、はいはい、愛さんも鹿児島なんですよ、やっぱり MC がこういう感じなんですよ。あそうなんだ。みんな元気みたいな今日来てくれてありがとうみたいな。そんと抜けないんだねあっちの人って。なんだろうね。ねー長渕さんもそうですけど、長渕さん抜けてるね。長渕さんはせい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 違う喋り方になっちゃうよね。いやでもちょっと西と東で面白いですねこれは ね、 ね、ぜひ甘い醤油食ってみたいです、ね、はい、では住谷さん今日もありがとうございました。チャレンジしてください甘い醤油でも。以上住谷ちゃんのコーナー。住谷ちゃんありがとう。はい、時刻は7時50分、もう3分しかありません。あららら、今日は翔平大谷の誕生日ということで、今日はおめでとう。 ありがとう、35歳ですねあなたは何刀流。まーちゃんはね、もうアイドルやって、はい、ラジオやって、はい、アンバサダーよりたくさんやってて、何個やってんの。その認知症とか。そうですね、認知症と群馬特使 SDGs 環境ファシリテーター、はい、すごいっぱいあるでしょ。あと子供たちにもダンス教えてるから先生でしょ。あと生肉、生肉アンバサダーでしょ。何それあれ違ったっけ。違います。カルビーアンバサダーじゃなくて。違います。でもあのね、美味しかったんですよ。よかった。さとしさんにね紹介してもらって、うん、林っていう綺麗な焼肉屋さん行ったんです、はい、焼きマンズですよ。そうです、焼きマンズのメンバーですよ。ね、林のローストビーフってメニューに書いてあって、なんだろうって思ったのよ。でも一応頼んでみたいと思って頼んだら、ね、ユッケって言うんですか。そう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 、めっちゃ美味しかったそうやって出てんだね。出てました。今ね、どれもリーズナブルなのに、うん、めちゃくちゃいいお肉で、お近いね、おいちいのよ、あそこんち。美味しかった。そうなの、また行ってください。もちろんです。あの今週キリュでライブがあるから多分ファンの方行くと思う。多分ね、テギちゃんがね、あのライブ見に行ってね、後ろからカルビ投げると思うんです一人前ずつ真空パックにして、聞いてる、めっちゃ面白いじゃん、ね、メンバーにまず一人前ずつ投げてくれるハラミとカルビがいいかな、俺だったらハラミうめえんだ、こんちの。美味しかった。ハラミ超うまいっしょ。美味しかったです。え、でもあのタンと厚切りタンがあって、うん、ずいぶん頼みましたねずいぶん頼んでますね。厚切りタンって、うん、あんなに柔らかく噛めるんだっていうか。違うんだよ、多分あーちゃんだからいいの出してんだあいつ人に出さねえようなやつをさ、どうせ自分でさばけるから、彼。え、肉だって自分でさばいてるから、はいはい、多分あーちゃん来るからいいとこどうせ。一番なんかあれやな、めっちゃいいとこ。本当ですか。俺らに出て出てこないと思うそんなことないよ、ちゃんとちゃんと頼んだよ可愛かったっす。言ってないですよ。言ってたよ。そうです、チキショーでもね、本当に美味しかったから、さとしさんご紹介ありがとうございます。いやいや、ぜひぜひ。何刀流ってこと。何刀流ね。そんな、うん、そんなあちゃんみたいにちゃんとすがしたやつじゃなくていいんだよ。じゃあ例えばひーくんなんですけど。ひーくんどうした。ハゲとぎっくり腰の二刀流になって仕事頑張ってます。俺もだよ。こういうのでいいんですか。俺もだよ。サトシも月曜日の赤飯の仕事でも体がもう今全然復活しないよ。サトシお腰が全部もう全部昨日仕事終わったら車で30分にしちゃった。倒す瞬間に疲れちゃって、エアコン消しちゃダメよ、はい、死んじゃうよ。ということで、あなたのあなたはハゲ以外に何がありますか。いや、いっぱいあるでしょ。何通りですか。ヒーくんありがとう。ヒーくんありがとう。逆ありがとう。気取ってくれて。おはよう、前橋は
い、はい、今日のスポーツエンタメ情報でございます。はい、お願いします。まずですよ、先ほどもお話ししましたが、はい、今日ザスパ熊本戦なんですよ。ホームです。しかもホーム、はい、熊本ということで、前回はアウェイで負けております。はい、はい、ここ、今日ホームで熊本戦、日曜日ホームで大宮戦ということで、大宮戦、いや実は7戦勝ちないんですよ今。あ、そんなに勝ちなかったで、7戦勝ってないんです。さっき分け負け分け負け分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 けそんな感じ。めっちゃ分け引き分けが多い。あ、引き分けが、でも勝ち点は1つ取れてるってことですよね。そう、大事なんですよ。大事ってことですよね。非常に大事です、はい、今10位です。10位、ちょっとここで踏ん張らないと、夏踏ん張らないと、はい、ちょっと上からちょっとこう引き離されてしまう。まだ、うんうんうん、まだね、6位以内にはまだ本当数ポイント差なので、あ、ここね、熊本勝って大宮はまあ最下位なので、はい、ダントツ最下位なんで、はい、大宮、あ、ダントツなんですね。そうなのよ、大宮どうしちゃったんだよってちょっとね。あれ、そんな弱かったでしたっけ。いや、J1 でしたよ。ですよね。そうですよ。で、J2 落ちてずっと J2 に行って、はい、今 J2、J3 に落ちる危機を今迎えておりまして、んです、ね、まあね、やっぱいろいろね、しょうがないのよね。で、その大宮にはまず勝たなきゃいけない、はい、絶対勝たなきゃいけない、絶対、はい、そして今日の熊本戦にも勝たなければいけません。勝てそうですか。ああ寝ちゃったよ。あのね、去年熊本って J1 に上がる入れ替え戦まで行ってるんですよ。そうなんですよ。4位まで行って、はい、で J1 のチームと戦って、うん、圧倒的に攻めて負けちゃったんですよ。でもやっぱりそうなるといい選手が抜かれちゃって、はい、でやっぱり今既存の選手でやらなきゃいけないから今14位なんですよ。あ、じゃあザスパの方が上だ。上です。でも監督が変わってないので監督のやっぱり、うん、まあいいサッカーをするんですよ、うんうんうん、ね、ただ前回負けてますので、あ、いや、ここ正念場ですよ。そうですよね。ここ2試合で6点ポイント取れば、うん、だいぶ上いきますよ。おお、もちろん私も今日行きます。あ、行くんですね。10人ぐらいで行きます。今日雨降るんだよな。降ります、夜から。そうなんだよ、はい、また降ります。はい、でも雨でもやるんですもんね、サッカーはね。もちろん、あの雷がなければ。でも最近雷も多いからわからないな。ねえ、ちょっとでも本当にとりあえず足を運んで、はい、ちゃんと酔っ払って分からないように。ちゃんと酔っ払って、いや、それが酔っ払わないように。酔っ払わないんでね。びっくりした。気をつけたいと思います。一切お年を大人になったんですから、しっかりね。そうだった、35歳になったんだ。もうダメだ、今日誕生日だから浮かれるな、この方。35歳になっちゃったんだ。でもよかった、今日誕生日なのに家から出れて嬉しいわ。あとはね、J1 でずっと頑張って、あのスペイン代表でイニエスタ選手が先週の試合で日本のチームを去りました。はい、5年間日本にいてね、うん、もうアイドル界で言えばもう本当、はい、アイドル界、アイドル界、ありがとう。でも分かりやすいです。すっごい、もう世界のトップだから。いや、でも世界にアイドルないのか。アイドル、まあ、難しいな。あーちゃんがとにかくすごいこの人っていう、はい、海外のもしいれば、はい、その人が日本に来て活躍してるようなもんですから。なるほど。なんと日本に5年もいて、お子さんも2人も生まれて、うん、もう日本だから、もう子供2人は日本育ち、日本でも生まれ、出生届日本だからね。それもすごい。で、上の3人の子も日本の学校に行っててね、まあ、もちろんあの海外の学校なんでしょうけど日本にあるね、はい、でもさ、カルチャーは日本のことじゃん。テレビつければ日本のテレビやってたし、ね、外出ればね、たこ焼きだ、お好み焼きだ、関西だからね。ラーメンだって食べてたろうし、うん、いやね、これからまた違う国行ってもね、うん、日本のこと思い出してくれればなと。そうですよ、日本で育ってるんです。イニエスタが涙流してましたよ、日本にいたかったって。あ、いや嬉しいよ。そうですよね、うん、本当にあんなビッグネームがまさか日本に来るとはね、うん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 、思わなかった、うん、はい、嬉しいです。また日本にぜひね戻ってきて、そうですよね、監督とかねやってくれると嬉しいなと思いました。監督やる世界戦とか、ね、もうだって40だもん、イニエスタ。うわ、まだでもとんでもないオファー来てますからね。ですよね、まだまだ。すげえな。まだそんなお金払うとかあんだな。ね、額は聞かないでおきます。やりそうしましょう。はい、そうしましょう。辛くなってくる。ぜひ皆さんホームホーム、ザスパ熊本戦、そして日曜日大宮戦です。はい。行ける方はぜひ私も行きます。そしてあーちゃんは。はい、今週の土曜日はですね。土曜。7月8日。うん。欅ウォーク前橋で。
あ、そうだ。そう、ロンドンブーツのアツシさんがね、そうやっている中で、いたこと展って言って、はい、就活とか、はい、介護のエリアの展示会があって、私たちはそれに関連するラジオの公開収録に、はい、赤木団から私含め3人が、時間は11時から、お、早い、午前中、はい、はい、放送に混ざらせていただきますので、生放送ですか？公開収録なので、その収録したものが後日流れるんですけど、はい、だから2回聴けるってことですよね、はいはいはい、聞き方は。なのでぜひ皆さん気明けに来ていただきたいのと、はい、7月9日の日曜日は桐生市の南公園で野外ライブなので、暑そう。そっか、晴れればいいけどね。これ雨の場合でも晴れてピンピカピーンって暑かったらもう倒れそうですけどね。確かに。じゃあぜひ皆さん、頑張ります。皆さん水をぶっかけてあげてください。楽しみにしていてください。水ぶっかけて。頑張ってきますね。ということで今日のはいスポーツエンタメ情報でした。あーちゃん倒れないでね。はい、ありがとうございます。おはよう、前橋から。8時20分、おはよう前橋からお送りしています。この時間の担当はあーちゃんこと磯日彩香と中本浩二です。よろしくお願いします。お誕生日なんですね、中本浩二さん。亡くなっちゃいましたけどね、浩二さん。 ねでも今日はさとしさんと大谷翔平さんも誕生日ということです。すげえだろ、同じ誕生日なんだぜ。アリオンさんがね、アリオンさん、サトシ君お誕生日おめでとうと。ありがとうございます。大谷翔平選手と同じ誕生日なんて自慢できるナンパアイテムですね。サンキュー。サンキュー。いや、ごめん、アリオンさん、53でナンパしてたらどうかと思いません？ちょっとねえねえお姉ちゃんなんつって、何おじいちゃんってるじゃん。おかしい。というわけで今日は大谷翔平選手もね、まあ二刀流と言われてますけど、さとしさんもね、うん、素晴らしい刀流ですけど。そうか、まあ、本業と、焼きまんじゅう。ラジオ。12年。すごいですね。いやーねー。さらにね。何でしょうか、こんなずっとですよ。もちろんですよ。ね、さとしさんなくてはというところですよ。本当に、まあね、界隈の変態リスナーがいっぱい私の日にしかこう叫べないという。ムズムズするんだけど。この前さ、ルルちゃんがお母さんとまんじゅう買い来て、リスナーのルルちゃん、白鳥さんですよ。皆さん、白鳥がさ、お母さんと買い来てさ、焼きまんじゅう屋さん、で全部お母さんの話じゃない、あの縄とかさ。そうですよね、君の縄とかさ、お父さんの話じゃん、うん、あれは全部ルルちゃんのお母さんがルルちゃんに話をするんだって。そういう話を全然あの隠すことなく、うちのねパパはね、縄のあんなばっかり持ってたんだって思って、すごい言うんだって、お母さんが。それお母さんがまさか娘がラジオで公開してると思ってないわけよ。でそこで、あれだよ、お母さんの話全部知ってるからねこの人みたいな。え、なんでなんつって、あんたが私に隠しもせず言うから、全部私ラジオで言ってんだからやめてよなんつって。でもお母さんさすがすぐ切り替えて、うん、でも楽しい方がいいじゃねえなんて。いやー、すごい、やっぱ親と子は似てるんだな。すが、母ちゃんこんな公共の場でね、すごいなと思って。いや、白鳥女さん産んだだけありますね。いや、さすがだなと思って。今度呼びたいです。お母さんさすがですって言っちゃって、最後もね、こうまんじゅう持ちながら、楽しい方がいいもんね、笑って過ごそうねって書いていました。どうかしてんだこの親子と。最高、大好き。今日もね、また最後の方にメールが来るから、みんな楽しみにしていてください。では今日は何刀流とことでいきましょう、はい、お願いします。イーさん、イーさんおはよう、さとちお誕生日おめでとう。ありがとう。さてさて、今朝はリアル二刀流でした。はい、マスク生活が続いていたので、うん、あまり鼻毛を気にしていなくて、うん、たまに飛び出ている鼻毛を手で抜く程度でした。今朝思い立ち、電動鼻毛カッターと鼻毛カット用のハサミの二刀流で鼻毛をバッサバッサと切り通しました。すると不
しゃみが何回も出て洗面器の上の鼻毛たちがこんなにかくしゃみで飛び散り広がっていきましたこのままだと完全に妻に怒られちゃうので慌てて洗面器をきれいにしておきました。おかげで今朝は鼻がすっきりです。あなたねもう偉いんだからそういうこと言いすいませんね。わざわざね俺の日だからこんなわざわざね、みんなね削ってくれてるんですよ。身を削って、面白い。イーさんって本当にお堅いお食事するようだから私ね幼なじみで同級生なんでね、もちろんねあれでしょ、切る前は鼻毛カットとか言いながらこうやってカッターマンって。そうね、マスク生活ね、そうね、気にしないかったんだね。だから大量に増えちゃったと。そんなね身を削らなくていいんですよ本当に、すいません本当にでもこういうイさんも好きだな。ありがとうございます、わざわざね、ありがとうございます。さけちゃん、さけちゃん、水曜日パーソナリティになるには家で権力がない、はい正解でございます。家に居場所がない、はい正解、正解ですね。頭の中はスケベの美里氏、ああそうですね、あれです。合格、何が合格だかよくわかんない。本当だ。水曜 MC になるにはどんなスケベなメールも読める、どんなスケベなことも理解している、基本的にスケベである磯木さん合格。ねえ違うから。あじゃあスケベじゃないけどそういう話が好きなだけで。好きなんじゃない、ね、被害者被害者。あ目崎家では旦那の逗留は週3-4日、これあのねとどまるとね、家にいるってことまさか週1日週2です。のんちゃんと堂々ということじゃないから。あのんちゃ ん間違えて間違えしました、ごめんなさい。ねえすごく堂々と言ってたけど、でも最近はなんか帰ってきてるんでしょ。うん、週2って言ってましたから。あ、そうなんだ。お家帰ってこないの旦那さん。夏がやってくるからね。はぁ、え、夏がやってくるなんかなんの。夏がやってくるといろいろ年ぶりのいっぱいがあるでしょ。あぁ、そっかそっか、そうですよ。そっか、みんな誘わないであげて、のんちゃんの旦那さんを、ね、で、自分は酒飲み、本読み、ラジオ番組、酒太郎。そうだねって言っといてください。酒井さん、怒られてる、またね、ありがとうね、酒井さんね。キングヤスさん、ヤスさん、皆さんおはからです。だから鉛筆画、鉛筆画を描いたりするので、うん、鉛筆画家とか、たまに料理するので料理人とか言えたらいいんですが、みんな素人に毛が生えたようなものなので、いや上手よ、とっても何刀流とは言えません。いや上手上手。趣味でもプロ並みなことができる人や、あーちゃんやさとしさんのようにマルチに活躍する人は尊敬します。してないよ。中学生の時は卓球部に入ったり、うん、相撲の選抜メンバーになったり、勉強も頑張って文武両道という名の二刀流を意識してきました。え素晴らしい、すごいね。相撲、相撲ですって。安の山とか言ってたもんね。安の山マジで。そうみたいです。相撲ね。選抜ですからね。しかもすごいね。ね、でお勉強も頑張ってた。そんな大きくないもん皆さんね。そうですよ。そんな小柄ですよね。うん。スタイルがね良くてね。すごいな。ね。そうですか。でも絵うまいよ。もう俺に言わせればもう完全にプロですよ。プロですよ。はい、私も絵もまあそこちょっとねたしなみますけど、あのやすさんの絵はまあまあ上手な方ですよ。どの口が言ってるんですか本当に、あの絵を描いといて。考えられない、あんな絵描ける人。本当ですよ。あれあれさん、皆さんおはから世の中にはこんな二刀流を持つ人がいるんですよ、うん、癒しとエロさんの二刀流、小鳩麦さん、こんな彼女なら素敵な二刀流、僕のバッターもホームランが打てそうです。カッカキン、あれですか、あの保育士さんとの二刀流ですよね、これはね。ちょっと今調べちゃいましたよ。かわいいですね、なかなかね。 G って書いてます。ゴキブリじゃないですよ。そっちの G じゃないですよ。いいですね、小鳩麦さん。私もちょっとチェックしておきますね。怒られたいの。小鳩さん。お尻出しな。はい。もういくらでも出します。今日パンツ履いてきちゃった。いつも履いてないのに。なんかね、のんちゃんとさとしさんのお誕生日プレゼント、なんかパンツあげるみたいな。履いてないからねって。だけどそれパンツ渡して家に持って帰ったら奥さんにめっちゃ怒られるよね。やめとこうとか言って。ああ。だって自分の奥さんで見ず知らずのパンツを旦那がもらってきたらもうこれは、うん、ねえ。そう。もうまさにですよ。そんなこと気にしないよね、もうね、26年30年近く経つとさ。いや気にしますよ。気にしないと思うんだよね。気にしない奥さんだったら、ね、今日の朝さとしさんが髪の毛整えてた時に
何女なんだろって言わないよ。だからやきもち焼きなんだよ。そんなこといちいち放送で言わないでよ。そんなこと言われてないんだから。自分で言ったでしょ。ちょっとあそこれみたいなだけだけやめて、もうなんか自分で言ってたでしょ。もうちょっと血のろもどろになってる。最悪最悪だ。今日の朝は最高だね。最悪だぜ。というわけで、皆さん今日はさとしくんの誕生日なので皆さんメールお願いします。もうね、トマトさんもね、さとしさんお誕生日おめでとう。すいません、翔平くんと同じ日なんですね、うん、有名人と誕生日が同じだと嬉しいやら残念やら複雑ですよね。そう、みんな笑い芸人なんだよ。私は TOKIO のリーダー城島くんと生年月日が同じなので複雑ですといただきました。なんで複雑なんだよ。ねえ、城島くん同じ年ですよね。あ、そうか、そうなんですね。そうそう、昭和45年生まれ。ああ、あの時代。いや、参ったね。本当に。ではではまた。おじさんだよ。40分台でお話しましょう。8時41分、おはよう前橋からお送りしています。この時間の担当はあーちゃんこと磯日彩香とシャーとしです。どうぞよろしくお願いします。お願いです。ラジオネームゴモフさんからです。どうも。さとしさんお誕生日おめでとうございます。ありがとう。いつもありがとう。落ちた。さとしさんとね、今日大谷翔平選手もお誕生日ということなので、はい、今日のテーマは皆さんは何刀流というテーマです。そうです。ゴモフさんはね、趣味では5年くらい前までになりますが、スポーツ観戦は野球とサッカーの二刀流でした。サッカー見れたの？どちらも現地に観戦しに行っていましたが、野球は主に千葉ロッテを、サッカーはアビスパ福岡の試合を見るのに年 1,2 回ほどでしたが福岡に行っていました。なんで福岡？コロナ後はサッカー観戦に行っていませんが、去年久しぶりのサッカー観戦をザスパに2回行って、特にホーム最終戦のゴールラッシュは盛り上がって最高でした。他で二刀流というと住んでる場所が千葉と群馬の二刀流くらいでしょうか。群馬住んでるんだ。ちなみにアビスパ福岡のフォワードの山岸君も元ザスパですからね。へえ、帰ってきてよ。そうなんだ。はい、ハワイのママちゃん。まっちゃん。大したことじゃないんだけど、ママはサースポーなんで、両方で字が書けます。すごっ。あ、すごい。こういう人いるよ、たまに。どちらか。すごいよね。字をね、書き、どちらかの手で字を書き、うん、反対の手で消しゴムで消しながらもできるんです。すごい。すごい。今はパソコンとスマホだからあんまり戦力にならないけどね。すごいな。いや、すごいよ。すごい。じゃあもしかしたら片手でパソコンを打ちながら片手でスマートフォンいじれるってことですか。やだ、そんなんす、そんな人いる。聖徳太子ですか。すごいな。そうですよ。あ、じゃ あのできる、なんか両手でなんか違うことできないです。よくピアノをさ、これ絶対違うことやるじゃない。確かに、うん、あ、私はピアノならエレクトンも習ってたじゃないですか、うん、エレクトンって下にも踏むやつがあるから、ね、うん、本当はもう右手左手足三刀流なわけ、うんうん、でもまず身長足届かない、スカスカな足、そう、足が届かないから、もう可愛いじゃねえか。三刀流にもなれなかった。でもすごくいいんだってね、あのちっちゃい時にそのエレクトーンってすごくいいんだってね。いいみたいですね。全部が入ってくるから、うん、ドラムも入ってくるしベースも入ってくるし、やりたかった、右手左手もね、身体的理由で。これできる、こう、あの右手が三角にして左手、はい、四角にできる子って。あ、出た、伊藤家の食卓でやった前。そうそう、あとこれをこれを逆回転する。あ、ぐるぐる手を逆こうじゃなくて、うん、こっち止めて逆回転。無理無理無理。もうぜひやってください。脳トレですね。脳トレです。若いな、さとしさん。脳が若いよ。いやいや、そんなことないですよ。ダーリンさん、ダーリンさん、今日も水曜日らしく危険な話題。やめて。バットの手入れに4年のない FJ 氏や FJ 氏ね、三連単氏が何を言う。さて、うちはいわゆる二刀流、甘いもの大好き、お酒も大好き。これあんまね、甘いもの好きな人とあんまお酒好きじゃなかったりとかするけど、俺も行けますよ。ケーキ屋さんで使うチョコレートリキュール、うん、うん、一体化していいかと思ったけど愛用にはならなかった。そっか、一体化していいのはラミーやバッカス。この冬ラミーをまとめ買いしてあったかくなっても食べていた。甘いの好きでも甘いカクテルは苦手。 Me too。
ワインも甘いのはダメ。わかります。そうなんですね。逆に辛口で売るビールは NG。 日本酒も辛口は敬遠、うん、ビール日本酒は味がしっかりしてなくてはいけませんねと。これなんかわかるな。これ甘くても苦くてもダメなんだ。これワイン甘いのダメ、辛くてもカクテルも甘いの飲めない。わかる。これ確かにチョコレート飲みながらこうなんかねこうブランデー飲むと、うん、あれはダメなんだよ、ね、はあ。そうそうそう、自分流があるんですね。そう、みんなお酒は、ね、きちんとね好きなのがありますね。わかります。でもダーリンさんのさ最初のさ2行がさもうそんなの行くじゃん。まだ早いな。いや、もうどっちにしろしなくていいよ。つかちゃんが、うん、お墓から何刀流。え、いやいや、そんな私両刀じゃない、普通に一刀流。そしてさとしさん、お誕生日おめでとう。朝から小畑麦って検索しちゃったよ。おい、アレルヤハレルヤ謝れ。アレルヤ出てるってこい。いや、俺もね検索しちゃったよ。おう、うわ、嫌いじゃない、嫌いじゃない、朝切れてない。ねえさとしくん、仕事中ですよ今。嫌いじゃない。なんで小畑麦さんを調べるんですか。なんでもう一回言うわけ今。結構気になってるでしょ。気になってない。あ、そうなってないです。あ、そうですか。あ、そう、健全な番組なんですからやめてくださいよ。そうですね、はい、たく、はい、近地田さん。じゃあどうぞ。あ、いいんですか。はい、じゃあちょっとこの辺で、あ、ちゃんとしたらいい。これパパラッチョさんね。パパラッチョさん、ごめんね。僕は会社で営業部として働いています。うん、様々な業務を担当しています。新規開拓営業、ルート営業、制作進歩管理、広告制作、営業事務、え、五刀流すごいじゃん。こんなやってんのマジで、大丈夫ねえ。ちょっとすごい長いんですけど、でも本当効率的に仕事ができるように考えていますが、本当に忙しい時期になると頭がパニック。そりゃそうでしょ。そうですよ、そりゃなるよこれ。うん、ルート営業の業務が忙しくて他の業務のに手が回らない状況。そうですよね。いや、これどっか省いた方がいいよこれ。うん、いつかパニックならずにスムーズに仕事を進められるようになればいいなと思います。いや、これね、他のことしなくていいと思う。こんなにいっぱい、いや、すごいよこれ。いや、ちょっとやりすぎだと思いますよ。ですよね。うん、昨日ね、アッシュが言ってたけどね、いろんな人から連絡が来るからわけわかんなくなっちゃうって、うんうんうん、あれわかる俺も、うんうん、ちゃんと書いとかないと本当わかんなくなっちゃうからね。あちゃんはね、管理してるからね。管理ね、そのほら、事務所が管理してくれてるじゃないですか。あ、でもたまに事務所抜ける時があるから自分でちゃんとやんなきゃいけない。そうね、そう、事務所もいっぱいいろんな部署があるから、あちゃんもいろいろ覚えることあるし大変ですね。そう、私は自分でしっかり管理します。ね、偉いな。大好きなんです。スケジュールがきちんと埋まってたりとか、うん、もうスケジュール帳が大好きな女なんです。いや、そうなんです。すごい。なんか不安になっちゃうんです。一つでも空いてると、どうしようどうしよう。どうしよう。何かして埋めなきゃ。やばい。それやばいね。もう仕事人間。やばいね。ありがたいことなんです。そうですね、感謝しかないんです本当に。ラジオネーム影森クッキーさんから。さとしさん。53歳おめでとうございます。35だっつってんの。35まだ。53歳おめでとうございます。私はお菓子屋さんとラジオにたまに出てる人とイベントの司会の三刀流です。素晴らしい。全部趣味みたいなもので楽しい人生を送っています。うん、アイドルのおかっけもやってるから四刀流かなというね。そうね、まずまーちゃんのファンはもうまずまーちゃんのその赤木団のファンということで、まず一刀流がもうまず一つ。いや、でも本当に通り入れてあげたい、欲しいぐらい大変だと思います。うんうんうん、何か応援するって。いや本当感謝しかない。本当ですよ。もう俺もそう、一応ザスパサポーターで。そうですよね、一応っていうか本格的な焼きマンズサポーターでもありますけども、自分のチームだけ。いや、応援するって大事ですよ。大事、すごいですよね。はいはい、鉄アンタさん、それほど器用に生きられないので二刀流、うん、サラリーマンと表現者をやっています。おー、かっこいい。え、鉄団田さん表現者だったの。かっこいい。残念ながらサラリーマンのお給料で食べていくしかなく、表現者の方ではお金が出ていくばかりです。うん、表現者の方では文章を書き、写真を撮り、プラモを作っています。うん、全て表現をするという目的があります。うまく伝わらないこと、そもそも思ったように表現できないこともたびたびありますが、それでも私は表現者であることをやめません。いつかは文章や写真で食べていくことができると良いのですが、私程度にできる人は他にも大勢いるのでなかなか難しい。お墓に毎日メールをして話がどこまで広がるかなというのも私の文章修行の一つです。素晴らしい。でも最近なんかあれでしょ、恋してるでしょ。え、なんださんでしょ、恋してるんですって。いいと思う、俺は全然いいと思うよ。
これでもね、これ10代とか20代だとちょっとやめてっていうかもしれないけど、ちょっと同じぐらいだったらいいかもしれない。いやでも意外と若い子、え、若い子に行っちゃってんの？あ、そうなの。でもお互い両思いみたいな感じですね。ちょっと聞くとね、ちょっとこれその話聞きたいな。ね、ちょっと進展気になりますね。ねちょっといいな。いいなじゃないでしょ。スーパンプスさん、いるでしょ。元気があれば何でもできる。かつて新聞社は完全分業制でしたよ。記者、カメラマンは所属部署も所属する組合も違いました。うーん、私が勤務していた東スポも同じでしたね。私はカメラマンとして入社して写真部に配属されましたが、特報部に移動。ここは一面ネタ専門のスペシャルチームでした。楽しそう。その後第二の運動部なんつうの。待って、面白い。ここはプロレスボクシング大相撲を担当。東スポのエースチーム、あ、ここエースの人が入るプロレスボクシング相撲なんだ。運動部でもこれ女子がないね、あんまね。あ、女子プロレスだったのか。記者をやりながら女子プロの写真も撮影、さらにゴーストライターとしてスポーツ選手の自伝も書いたり、そしてその間にあっち系の撮影や記事も書いていました。そっか、いいな、こっちが面白そうだな。大きく分ければペンとカメラの二刀流、東スポだけではなく当時の新聞社ではとても珍しい存在だったと思います。この時のね、現役の時面白そうだな、本当に。マジで多分俺ね、多分、うん、あのトゥーパンプスさん見てると思う、俺何個か。本当俺ね、よくね、あの昔ね、うん、学生時代とかその持ってく時もね、うん、俺の同級生とかトースポ持ってきたんだよ、学校とかに、うん、学校に。まあ全然、あとほらね、でまあね、どっかちょっと旅出る時とか買うんだよ、トースポとか絶対買うんだよ。へえ、そこ読むんだよ。この、ね、間に入ってるね、小説がまあ本当に素晴らしいよ。でも俺ちょっとびっくりなのが、はい、中に潜入して取材をしてたっていうのね。これはちょっとね、それが今自分のリスナーさんですよ。すごいですよ。読んでました私。もうそこから2人は繋がってたんですね。一語一句読んでましたよ。お安いなとかね、まあそんな話はどうでもいい。そんな話はどうだっていい。高崎のパパさん、パパさん、和菓子を食べながら集まって食べながら、私和菓子を食べながら、あれ九州の方ですか。和菓子を食べながら日本酒をグビリ。実はお酒も大好きだけど甘いものも大好きな甘辛両刀使いです。そして働きながら自炊生活もこなすサラリーマンと主婦の二刀流です。頑張ってる、偉い、頑張ってる、偉すぎる。甘いもののつまみにもその種類があるじゃないですか。あ、甘さにも種類があるようにね、はい、ね、どの甘さなんですかね。結構甘いんじゃないですか。和菓子も好きですからね。あ、でもあんこなんか結構ね、合いますよ。 あんこは、うん、お酒の食い、お酒に。最近あんこすごいね、あんこもんできたりさ。そうですよね、うん、いつもあんこ毎回売り切れるよ。でも好きな人は結構増えてきた気がする。あんこ大好きだよ。なんかケンシロウくんが言うには、はい、あんこともち米は痩せるって言ってた。え、筋肉にもいいし。嘘、うん、もち米は痩せるって言ってたよ。すげえ食うんだよ、ケン。俺が赤飯作ってあげると、うん、もうすぐなくなりましたとか。もち米めちゃ食うなよ。え、もち米とあんこって痩せるんですか、うん、いいんだ。むしろ逆かと思ってた。いいんだって。へえ、すごくいいんだって。私大好きだから、うん、食べた。全然いいんだって。あ、そうなんだ、うん、もち米は痩せるらしいですよ。もっと早く知りたかった。食えば食うぜ、痩せるって言ってた。本当にって言ってたよ、ケンがね。言ったね、ケンプロだから、ほら体のあれの、すげえ知ってるよ。ケンちゃん、これ私食べてブクブク太ったらもうこれは。ケンちゃん、お尻出したって。ケンのせいだ、ケンちゃんのせい。もういいらしい。だからうち必ずあんこ入りを1本食べて、で、赤飯作ればもう嘘でしょ、あげるけど。ちょっと信じられない。すごい量あげてもすぐ終わっちゃう。誰か実験台が1回ないと思うよ、ケン。いやでもケンちゃんはあれは体質がちょっと違うから。そう、作ってるからないですね、自分でね。うん、ちょっと実験台じゃないな、うん、ではラジオネーム他ありますか。FJ クルーザーさんです。トヨタ逆輸入車でございます。FJ クルーザーさんです。めっちゃ面白い。名前違うから。あれ違う、太っちょ塾講師って書いてあるでしょ。あ、 FJ クリちゃんだよ。ずっと思ってたけど、クリちゃんとか本名だから出しちゃダメだし。もう何回かすれば気が済むの。
ね、一個大人になりましたよね、いつもは野球のバットともう一つのバットの二刀流ですが、最近は投稿してくる生徒さんに対する門でのチラシ配布、ポスティング、通常営業の三刀流で頑張ってる。これ仕事じゃねえかこれ普通に。あなたは違うでしょねえ、違うでしょこの、ね、赤木団のまずファンとのれんの向こう側のね、通りいっぱいじゃないですか。何言ってんの、あと野球選手じゃない、あなた本当にちゃんと出てるじゃない最近。はい、終わりですよ。あとラジオネームグラサンマスクおじさん、あ元気、血圧、血糖、尿酸値の3タイトルを獲得しました。あやばい、負けた。そして自分は人妻と中学生の二刀流です。うわやば、怖っ、怖っ、マジ怖っ、ちょっとあんた怖いよ、怖いよグラサンマスクおじさん、本当に怖いよ、やめて。俺んち来る小6が来年中学生になったらうちにあんな風に来るのか、ちょっと私はね楽しみなんだよ。俺言ったんだよ、お前らあれだろ、中学高校になったらねえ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 なんてうち来ねえだろお前さ、絶対来るよ、いいの来てとか、お来い来い来い、ぜひ来いっつ、来れるもんなら来てみろっつった俺に。どうでしょうかね、おんぶしろとか言って俺に、おんぶしろおんぶしろとか言ってなんだよ、孫と遊んでるみたいだ俺。疲れてるんですね、子供にね。疲れてる。え、じゃあ最後ね、白鳥女さん。はい、あーちゃん変身、白鳥に変身。あなたは何と何の何刀流？お白鳥、もっこり水曜日よ。さとしさん、お誕生日なんですね。素敵な。何素敵なもっこりした一年になりますように。ありがとうよ。ありがとうよ。あ、どっから声出してる、もつこりさ。私は水曜日白鳥女になるから、白鳥と人間の二刀流よね。そうだな、白鳥女は基本下ネタメールを M ウェブに送りつけるキャラクターなの。この間母の手伝いをしていてお昼になったので、母が焼きまんじゅうが食べたいというので近くを通りかかったの。田中屋にお邪魔したわ。あの後母に、あんた何をメールに書いてたら送ったのよ、恥ずかしいわと怒られたわ。お母さん役まで。佐藤さんは知っているかしら、昔足の民芸宮ステーキ、味の民芸宮ステーキがあったところの裏通りに、今でもうどん屋さんがあるわよね。知ってるよ。その近所にマニアックなアダルトな DVD を貸してくれるお店があったんだけど、私の友達バイトしてました。先日通りかかってたら亡くなってたわ、ないよ。昔父が急に入院してしまって父が借りた DVD をビデオじゃないの、 DVD を、 DVD なんだ、母と一緒にビデオでしょ、返しに行ったのを思い出したわ。当日面白い、ちょっと待って、そこにあれだ、君の名はあったんだね。もう無理、まだあるの、まだあんの、もう無理だよ、読めないってこと、もう終わり、あ読めないのね、読めないってかもうないけど。これなかなかですよね、お父さんが借りたビデオ DVD を奥さんと子供が返しに行くって、これはなかなかですね。しかも入院って、いやいや、これで、あ、お父さんがでしょ、俺の DVD とビデオ使ってくれ、パッケージが縄が書いてあるって、ちょっとハムみたいになってるさ、あいでいでいで頼む返してくれっつって、延滞金額ないでお父さん。本当にもう俺は今チューブに巻かれてるけど違う縄で巻かれてる、パッケージ返してこい。サトシ、もうちょっと大人になろうね。35歳頑張ります。おめでとうございました。申し訳ございませんでした。また明日ね、はい、すいません。